街中が綺麗に飾り付けされてるぞ。ウィンドブルーム祭のシーズンになるとモンドでは依頼がめっきりなくなるから収入もゼロになっちゃうんだよな。でもキャサリンにはいつもお世話になってるし挨拶しに行こうぜ。旅人さん、パイモンさん、ごきげんよう。キャサリン、元気にしてたか？これまでのウィンドブルーム祭と同じですっかり依頼がなくなってるんじゃないか？ええ、そうですね。確かに皆さん、ウィンドブルーム祭の期間中は自分のことで誰かの手を煩わせてはいけないというしきたりを変わらず守っています。しかし辺りをよく観察してみてください。あなたたちならきっと変わった点に気づけるはずです。辺り。はあ、せっかくのウィンドブルーム祭なのに私ってば。無理して元気を出そうとしなくてもいいよ。ほら、誰しも落ち込むことくらいあるだろ。そうだ、気晴らしに今夜街を散歩でもしないか？星を見に行くのもいい。星を？でも星拾いの崖は夜になるといつも誰かが陣取ってるじゃない。あなたも知ってるでしょ？はあ、とにかくなんだか気分が落ち着かないの。また今度ね。あれ？ベアトリーチェのやつ珍しく元気ないみたいだな。いつもだったらクイーンと口喧嘩したりおしゃべりしたりしてるのにあんな風になってるの初めて見たぞ。どこに行くんだ？家まで送ろうか。大丈夫。ちょっと一人になりたいの。それにこの後ちょっと用事もあるし。クイーン、実は少し前に。どうしたんだ？いや、やっぱりいい。なんでもないわ。クイーン、私たちしばらく会わない方がいいと思う。え？ちょっと待てよ。それって絶交ってことか？俺は君の一番の親友なんだろ？ベアトリーチェのやつクイーンを見向きもせず走ってたぞ。ちょっとモンドから離れてた間にあいつらの愛情じゃなくて友情は終わっちゃったのか？さっきキャサリンが言ってた変わった点ってまさかこのことか？その一つと言うべきでしょう。ベアトリーチェさんはもう何日も憂鬱そうにされていますが、彼女だけでなく。栄誉騎士さんとパイモンさん。どうしたんだ？元気ないみたいだけど。モンドの衛兵としてこんなに凹んでいてはいけないと分かっているのですが、最近どうもメンタル面が落ち込んでいて集中力も続かないんです。時々夜中に目を覚まして家の外に立っていることがあります。いつの間にか無遊しているみたいで。医者に見てもらった方がいいぞ。おっしゃる通りです。病院には行きましたが、診断によれば体は極めて健康とのことでした。祈祷牧師のバーバラさんのところも訪ねてみましたが、やはり医者と同じ結論でした。ですがバーバラさんは親切にも僕のために祈祷をしてくださって、バルバトス様が必ず助けてくれるともおっしゃってくれました。僕が見てはいけないものを見てしまったからなのでしょうか。そのせいで。すみません。今はウィンドブルーム祭ですし、自分で何とかします。ではパトロールに戻るので、僕はこれで。まさかこの時期って睡眠不足になりやすいのかな？
ドンナさんもどうやら。はあ、魅力的な男性ってどこにいるのかしら。あれ、確かドンナってディルックの旦那一筋だったよな。ええ、私もそう思っていましたが、どうやら気持ちが変わったようです。あら、あそこにいるのは騎兵隊長のガイアさん？おかしいわ。今思えばガイアさんこそ私の理想にふさわしいのに、どうしてこれまで全く何も感じなかったのかしら。そう言ってもらえて嬉しい限りだ。ただそれが俺に聞こえてしまうのはちょっとどうだろうか。ごめんなさい。私ったら、ガイアさん、今のはどうか聞かなかったことに。ウィンドブルーム祭楽しんでください。もちろん可愛いお嬢さん。でもディルックに興味がなくなった理由を聞かせてもらえるか。確か俺の知る限りでは。よくぞ聞いてくれたぞ。そんなことまでご存知なのですね。実は最近、ディルック様がモンド城に来ていたのですが、なんだか以前のような胸の高鳴りを全く感じられなかったのです。あれはまさに、好きでもない男性と結婚して何年か経った時にやってくる、急激な後悔のような。これはただの例えですよ。なんかごめんなさい。とにかく先ほどのガイアさんの方が魅力的なことに気づいたんです。けどガイアさんがこれまでと何か変わったというわけではありません。言葉にするのが難しいのですが、ただ単にそんな感じがしただけでして。ああ、わかったよ。お前さんに多少なりとも胸の高鳴りを送れたのなら光栄だ。おっと、すまないが用事があるんで俺はこれで失礼する。ガイアのやつこっちに来たぞ。ひひ、オイラたちのことに気づいてたみたいだな。気づいてたというのは違うな。俺は花からお前たちを探しに来てたんだ。旅人パイモン、近頃はどうだ？それについてはちょっと場所を変えて話したい。いいかな、キャサリンさん。ええ、もちろんです。私のことはお気になさらず。オイラたちに用事でもあるのか？お前たちがモンドに戻ってきたと聞いてジンに迎えに行くよう言われたんだ。詳しいことは執務室で話そう。ガイア、それに君たちも。ああ、二人を連れてきたぜ。よかった。こんな時だし、君たちがいてくれたら助かるわ。騎士団本部にこんなに人がいるなんて。なんかあったのか？栄誉騎士にパイモン。お目にかかれて光栄だ。まずは自己紹介だな。第二小隊隊長のノット、第三小隊隊長のスカーロング、第四小隊隊長のエウルア、それと俺、第九小隊隊長のガイアだ。ガ
全員隊長。はい。ジン団長が中であなたたちを待っています。直接ご説明してくださるかと。ジン団旅人、パイモン。わざわざ来てもらってすまない。ああ。彼らは皆隊長たちだ。君たちの知り合いもいれば、初対面の人もいるだろう。近頃、モンド城でちょっとしたトラブルがあってな。その対処のために招集をかけた。これから私は、騎士団の各隊長たちと裁判に出る。裁判に？オイラたちがいるのってモンドで、フォンテーヌじゃないよな？ああ。ここは間違いなくモンドだ。けど、その反応も仕方ない。君たちは、こういった状況に立ち会ったことがないだろうからな。まあ、実際、このようなことが起こるのもかなり久しぶりだ。モンドでは、治安に関する事件の大部分を、セピロス騎士団が審理する。だが、一部の重大事件の場合、セピロス教会とセピロス騎士団が共同で審理し、互いに監督し合うことで公正さを保つんだ。バルバトス様が見届ける中、セピロス騎士団は正義と騎士道精神を貫き、セピロス教会は福音と工事を風が届く隅々までもたらす。そして、今回の事件は、後者の共同裁判を必要とするケースだ。かなり深刻そうだな。じゃあ、オイラたちを呼んだのは、その協力を頼むためか？あ、そういえばそうだな。アルベドを見かけなかったぞ。調査小隊の隊長ってアルベドのはずだけど。鋭いな。そう。だからこそ二人を呼んだんだ。私たちは今回の裁判で真相を究明し、セピロス騎士団調査小隊隊長のアルベドに公正な判決を下すことになる。アルベドに？何をしたんだ？ジン、そろそろ時間だ。わかった。旅人、パイモン、ついてきてくれ。どこか席を見つけて座ってくれ。私は向こうに行く。この後、何があってもどうか冷静でいてほしい。あまり心配しなくて大丈夫だ。必ず公正な裁判にしよう。人は揃ったようだな。では、早速始める。セピロス騎士団団長ファルカがモンドを離れているため、本裁判は代理で私、ジン・グンヒルドが執り行う。また、裁判員はセピロス教会の女祭、ダリア氏が担当する。我々二人がそれぞれセピロス騎士団とセピロス教会を代表して公正な判決を下そう。見たことない人だな。セピロス教会ってことは、バーバラとロサリアの同僚か？本件の被告人、セピロス騎士団調査小隊隊長、アルベド。この事件は、一部機密性の高い事項が含まれる。なおかつ、被害者がモンドのものであるかは確認が取れていない。そのため、本裁判は非公開にて行うこととする。仮に、犯行の事実が認められた場合、最終判決を下した後に公表するものとする。続いては、後方勤務隊長のヘルターによる冒頭陳述に移る。被告人アルベドの弁護人はガイア。これは法廷側の人選となる。準備は整ってるぜ。始めましょう。それでは、ヘルター、
本裁判に先立ち、教会と騎士団は一連の調査を行っています。結果、アルベドさんが人を殺害し、その死体を遺棄した証拠をつかみました。殺人事ある証言によると、11日前の深夜、被告人がモンド城の正門から南東に行ったところで、何か大きな物体を引きずっていた姿が目撃されています。その後の調査により、それが人の死体であることが判明しました。嘘だろ？そんなわけ。証人ベアトリーチェさん、あなたが見たものを話してください。あの日の夜、私は用事で外に出ていて、帰りが遅くなったの。帰り道、月明かりで誰か、アルベドさんらしき人影が歩いていくのがうっすら見えたわ。その人は、不気味な大きな袋を引きずってた。おかしいと思って、こっそり後をつけてみたの。そしたら急に金色に光り出して、袋を開けるのが見えたわ。そこには、死体が一つあって、アルベドさんは元素を扱えるから、地面を掘るのも簡単なんだと思う。死体を埋めて、すぐに痕跡も消してた。しかも気のせいか、アルベドさんがその場を立ち去る直前、一瞬こっちを見た気がしたの。その時は自分も死ぬんじゃないかって、怖くて怖くて。けど幸い、私のことには気づいてなかったみたい。被告人アルベド、11日前の夜、君はどこにいただろうか。騎士団2階の自分の執務室で仕事をしていた。ああ、10日前、被告人は騎士団に雪山地域の環境調査に関する最新の報告書を提出している。その文字数から見ても、前日までかなりの時間を費やしていたと見られるな。被告人がその夜、執務室で書類を作成していたことを証明できる者はいないな。でしたら、報告書の文字数を被告人のアリバイとして使うことはできません。雲行きが怪しいですね。仮に被告人が犯行に及んだ後、殺害した相手を遺棄したのであれば、その現場には必ず死体があるはずだ。では、教会と騎士団の合同調査の結果は？死体は見つかったのか？いいえ。つまり、ベアトリーチェさんが行った場所を掘ったが、死体は見つからなかったと？こいつはおかしいな。でも確かに見たの。本当よ。ヘルターさん、私が言ったのは全て事実なの。私が証言したら、モンドのみんなの安全を守れるって言ってたじゃない。じゃなきゃ、私、こんなところに立つ勇気なんてないのに。ええ。合同調査チームも何も成果がなかったわけではありません。事件現場の近くの茂みに小さな布切れと男物の靴が片方だけ見つかりました。どちらも証拠品となります。もし犯罪が行われていなかったとしたら、どうして目撃現場の近くに偶然このような奇妙なものが落ちていたのでしょう。そういえば、被害者の身元はまだ判明していないんだったな。それもおかしな点の一つです。今回の件に通報者はいませんが、ベアトリーチェさんは被告人に何の恨みも抱いておらず、偽証する必要性もありません。よって、事件は実際に起きたと見るのが自然でしょう。被告人、これに対して何か言いたいことは？ヘルターさん、君が信じるか否かにかかわらず、僕は人を殺してない。セピロス騎士団の調査小隊隊長として、僕の責務はモンドと住民の皆を守ること。もし僕が人を殺したのなら、その動機は？そして死体は一体どこに？確かに被告人の言う通り、
動機は非常に重要です。しかし率直に言わせてもらいますと、世の中には計画的な犯行のみならず、予期せぬ衝突もあるもの。私たちも布切れ1枚と靴1つだけでここに立ってあなたの罪を問うなんてことはしません。続いてアルベドさんの犯した2つ目の事件についてお話ししましょう。一つだけじゃなかったのか？ああ、説明を頼む。7日前の未明、ドラゴンスパインと暁ワイナリーの中間地点で被告人が成人男性の死体を処理しているところを目撃した人がいました。では2人目の証人をお呼びします。なんで？ディルック・ラグビンドさん。お前が見たものを話してくれ。深夜3時40分頃、アルベドが崖の下で死体を処理しているのを見た。空は暗かったが岩元素の力で辺りを照らしていた。僕が見た様子から考えるに、被害者は成人男性、身長は高く痩せ型、年齢は判断できない。アルベドはその人物を崖の下に埋めた後、土を鳴らしてその痕跡を消した。2人は口裏を合わせることなく見たままを証言しています。しかし被告人の死体隠蔽方法が完全に一致しているのがお分かりでしょう。まさかこれもただの偶然で片付けるわけじゃありませんよね。なんで深夜にドラゴンスパインと暁ワイナリーの間にいたんだ？そんな時間帯に散歩する人なんて普通はいないと思うが。ちょっと外を歩くのに時間を選ぶ必要はないだろう。そもそも暁ワイナリーに住んでいるんだ。その辺りを散歩しててもおかしくはない。そうでなければこの事件も目撃できなかった。モンドでも名高いディルックの旦那のことだ。確かにアルベドを陥れる理由はない。だがそれでも避けて通れない問題があるだろう。死体はどこにあるんだ？証拠が足りないと言いたいのかもしれませんが、残念でしたね。今回は被告人が離れた後に証人が現場を掘り起こしてこんなものを見つけています。それはおそらく人間の歯と大腿骨だ。どうして死体を埋めてすぐ掘り返したというのにこれしか見つからなかったのかを聞きたいだろうが、それはアルベドにしかわからないだろう。やれやれ、何か含みのある言い方だな、ディルックの旦那。歯と骨、それは死体がすでに腐敗し骨しか残っていなかったことを意味します。被告人が優秀な錬金術師であることを考えると、何らかの錬金術を使ったのではないでしょうか。金色の元素の光はおそらく錬金術によるものでしょう。その光で被告人は死体を処理しましたが、同時に闇の中で目撃者が真実を見届けるための明かりとなった。なるほど。錬金術師である僕なら犯人像に当てはまると。確かに筋は通っているな。だがこちらにも証人はいる。事件の前日、アルベドはその学生のスクロースと図書館で長時間の議論を行っていた。その時間は午後から翌日の昼までだ。なぜそんなに長時間の議論を？その日はスクロースの課題の提出日だったんだ。スクロースは細かいデータとにらめっこしていて、翌日まで研究を続けていた。その場にはアルベドもいた。本当だよ。私ずっと図書館にいたから、アルベド先生のアリバイを証言できる。スクロースさんが図書館にいた間、アルベドさんもずっと一緒にいたのでしょうか。それに私はアルベド先生が殺人をするような人じゃないって信じてる。先生はそんな残忍な人じゃない。でも証人だって理由もなく彼の犯行を証言しないでしょう。そもそもスクロースさん、前日の午後から事件があった翌日の昼までずっと起きていたのでしょうか。まさか
寝てないとでも？ぜひとも正直にお答えいただきたいですね。これはモンドに住む多くの人々の安全に関わる問題。犯罪者を野放しにすればモンドの全住民に対する責任を放棄したも同然となります。私は。ああ、大丈夫だ。僕が言うよ。その議論の後半、0時過ぎになると、確かにスクロースは寝てしまった。何かを証明するために、あえて嘘をつく必要はない。ここは裁判という神聖な場だ。発言は誠実であるべきだよ。アルベド先生。それなら、被告人のアリバイは成立しないことになる。その点は、君も分かっているな。ああ、それと、ただ言葉で容疑を否認し続けても、信用が得られないことも分かっている。そこで、こちらからも質問させてほしい。まだそちら側にも解決できていない問題があったはずだ。僕の動機は何だろうか。一体どうやって骨と歯しか残らないようにしたんだい？決定的な物証はないけど、二人の目撃者の証言も偶然では片付けられない。謎は深まるばかりですね。少々お待ちを。こちら調査チームによって押収したアルベドさんの書簡記録です。この中から重要な部分を読み上げます。あれは、あの手紙、本当にアルベド先生が書いたものみたい。嫌な予感がする。人体研究という課題を諦めたことは一度もない。というより、ドラゴンスパインの奥に踏み入ったことで、生命という言葉の解釈はさらに進み、今やそれは誕生に変わった。人の誕生の秘密は往々にして死と結びついている。そして死は神聖に最も適した素材だろう。そのためには腐敗と精錬を行う必要がある。腐敗、精錬。その手紙に書いてあるのは錬金術についてでしょうか？手紙の最後にはこんな言葉もあります。検証開始。ドラゴンスパインの北西、モンド城正門の南東、いずれのエリアも実験完了。集まったデータは予想値の範囲内。君が試みたように、僕も想像の道を貫き、枷を破り、生物の新たな領域へと踏み出そう。その手紙の筆跡が被告人アルベドのもので間違いないことは調査チームも確認済みだろう。そしてその内容も腐敗と精錬について言及されている。はい。手紙に書かれた場所も犯行現場と完全に一致しています。これが彼の直筆であることこそ最も有力な証拠となるでしょう。そんな、ありえないぞ。どうしてこんなことに。私はもともと十分な証拠がない限り誰かを有罪とすべきではないと思ってたんですけどね。それこそが原則に基づいた人道的なやり方なので。ですが残る調査項目は被害者の具体的な身元と錬金術の詳細しかなさそうです。ああ、私も同意見だ。確かな証拠が揃ったため、本件は立証された。モンドの法律にのっとり、被告人アルベドを殺人及び死体遺棄で有罪とする。
最悪の状況のようね。ロサリア、お前もここにいたのか。改訂した時からずっといたわ。君たちへの伝言も頼まれていたからちょうどいい。そう、星拾いの崖に行って、その人はそこで待ってる。その人って？着いたらわかる。さあ、早く行きなさい。時間は待ってくれないわよ。やっ風が君たちの訪れを知らせてくれたよ。旅人にパイモン、僕に会いに来たのかな。金融野郎、オイラたちを呼んだのはお前だったのか。いや、私ですよ。うわ、なんでこいつがここに。お前たち知り合いなのか。名前は。もう忘れちゃったんですか？私はダリア。セピロス教会の女祭で、風神バルバトスの伝道師です。ちゃんと覚えてくださいね。そうですよ。裁判中、伝説の栄誉騎士を見て、君がいろいろと考えてることに気づいたので、だから、一緒にお話ししましょう。なんといっても、私はバルバトス様の伝道師ですから。こういう民の生活に悪影響を及ぼすような事件は、風神様の代わりに注意を払っておかないと。待った、お前知ってるのか？何のことでしょう。酒場の良き友であり、街角に吹く自由な風でもある。そんな親愛なるウェンティが、バルバトス様だってことでしょうか。大丈夫。ダリアとはそれなりの仲なんだ。だから隠してないよ。バルバトスが正式な場で意見するには、誰かに代弁してもらわなきゃでしょ。こちらのベテラン伝道師さんなら、ぴったりだよね。友達になったばかりの頃は、こんなことになるなんて思いもしなかったけど。まあいい。本題に戻りましょう。アルベドの過去については、君も知ってるようですね。その言い方だと、お前たちも知ってるみたいだな。さすが風神と言うべきか。僕は、レインドットとアリスさんが、アルベドをモンドに送った時からそのことを知ってたよ。そんな人物が訪れるとなれば、モンドの関係者たちは気を緩められないでしょ。白亜の申し子、完璧なホムンクルス。今回の事件に登場する数々の謎が、どれもアルベドを指し示している。アルベドの正体は、急所になるだろうね。ホムンクルスが暴走して理性を失い、他者を傷つける狂気的な行動に走る。
そういう展開の小説もあるし、そう考える人が出てきても不思議じゃないでしょう。そういえば、昔アルベドが言ってたな。人間は超越と奇跡を渇望するだけでなく、平凡への追求も必要だって。自分と違うものは皆異類。非常に普遍的な反応ですね。君の友達を助けてあげないとね。僕かい？アルベドがホムンクルスであることも、最近モンド上では奇妙な出来事がたくさん起きていることも知っているよ。それから、ウィンドブルーム祭が友人と共にお酒や歌を楽しめる素敵なお祭りだってこともね。街で起きてることも知ってるのか。実はオイラたちもモンドに戻ってすぐ遭遇したんだ。それについては私も一部気づいていました。マイルズはずっと元気がないし、ベアトリーチェも落ち着かない様子で、ドンナがリルックさんにもう興味を示さなくなったのは気づかなかったけど。賛美される愛は消え、渓谷に残るは災いのみ。かくも過酷な運命を誰が受け入れられよう。救いの勇士はまだ現れないのか。どういう意味だ？君たちの疑問に答えているんだよ。バルバトスに言わせれば、今回の物語は、訪れるべくして訪れた試練なんだ。いつかは誰かが壁を乗り越える方法を見つけなきゃならない。運命の前では、七失星でさえ神戸を垂れることになる。はあ、でも一体誰があの親愛なる友人を助けられるんだろうか。万が一アルベドに何かあって、不慮の事態に見舞われてしまえば、モンドも大変なことになってしまう。結局のところ、オイラたちに手伝ってほしくて呼んだんだろ？アルベドが犯人かどうかは関係なしに、モンドを守るのが栄誉騎士の使命でしょ。でも、君を一人で働かせるつもりはないよ。ちょっとした贈り物を用意したんだ。それがこれさ。またボンボン爆弾だぞ！安心して。信管は抜いてあるから爆発しないよ。ドド通話機からごきげんよう。それ、今は銀曜野郎が使ってたのか？彼女とは長い付き合いだし、ちょっと借りるくらいなら大丈夫さ。この発明品と僕のちょっとした細工で、お互いに連絡を取り合えるようにした。必要な時は、それを使って僕を呼んで。ありがとう。この先何があろうと、風は君と共にあるよ。私たち、もう長い付き合いですよね。優しく、ずっと吹き続ける風みたいにね。けど、未だにバルバトス様の真剣な表情は見たことがない。果たして、今回は拝めるんでしょうか。まるで、バルバトスが真剣にさえなれば、何でもできるかのような言い方だね。違うんですか？街の噂話とかじゃなく、私はずっとそう信じてるんですよ。本当に？僕も気になるな。教会でバルバトス様にお祈りして、返事を聞いてみたらどうだい？そうしましょうか。じゃあ、こうお伝えしますね。先月、君に3回もお酒をおごって、その3回とも馬鹿げた話を聞かされた。全く役に立たなかったとは言えないけど、どこが役に立つのかと聞かれたら。バルバトスのことはいいから、またおごってよ。ね。もちろん。ウェンティは私の親友ですから。
君たちが驚くのもわかるが、確かな証拠が揃っている。アルベドは、かなり不利な状況だ。しかし、アルベドがそんなことするとは思えません。生きてる人間を錬金術の材料にするだなんて、小説の中にしかない話でしょう。彼がやるとは到底。私の立場上、どちらの肩も持つべきではないのは分かっているわ。でも、アルベドとは一緒に仕事をしたことがある。彼は錬金術師であって、強靭には見えない。だから、私こそ、誰よりもこの結果を信じがたい。だが、アルベドのことを、ファルカ大団長は特別だと言っていた。おそらく、まだ私たちの知らないことがあるのだろう。まずは、アルベドに話を聞いてみよう。皆すまないが、しばらく下がってもらえるか。この後、話したい人がいる。ジン団長！旅人、パイモン。ちょうどいいところに来てくれた。ガイアが君たちを探していたんだ。裁判が終わった後にジンが言ってただろう？判決に異議がある場合、一定期間内であれば申し立てができるって。だから俺は弁護人として、異議を申し立てるべきだとアルベドを説得しに行く。あいつの様子が少し妙なんだ。あの表情がどういう意味なのか俺にはわからなかったが、いずれにせよ、お前にも調査を進めてもらえればと思ってな。そうだ。今はお前たちにも動いてもらう必要がある。いや、お前は自由に動いてもらって構わない。俺は俺でやるべきことを続ける。もしあいつを助けられる証拠を見つけたら俺に渡してくれ。今はウィンドブルーム祭だから、君に依頼するのははばかられるが、しかし、アルベドは私たちと一緒に戦った仲間だ。誰も彼を見捨てたくない。私たちは皆、君のことを信頼しているし、真相も見つけ出してくれると信じている。モンドにとって、君はそんな存在だ。でも、もしあの裁判で言われてたことが全部、もし本当だったとしても、君の判断は大切なものだ。おそらく、第2審が行われるだろう。それまで、騎士団2階のアルベドの執務室を君に開放しよう。頼んだ。よろしく頼む。ガイア隊長、どうされましたか？この二人はジンの依頼を受けて、アルベドの執務室を調査することになった。そうですか。ジン団長が許可したのなら、どうぞ。ここがアルベドの執務室か。初めて見たな。確かにあいつらしい部屋だ。二人とも頼んだぞ。俺は他の用事があるからこれで失礼する。お互い頑張ろうな。よし、何か手がかりがないか見てみようぜ。錬金術師の本ってどれも奥が深そうだな。
机のここに隠しスペースがあるみたいだぞ。この計画名のところ、インクが滲んでてわかんなくなってるな。どういうことだ？ここにも何かあるのか？調査は一通りできたみたいだな。何かもしあれば、神団長のとこに行こうぜ。金曜野郎から連絡だ。早く取ろうぜ。調査は順調かい？順調ではあるけど、アルベドの容疑をさらに深める証拠がたくさん出てきちゃって。そっか。つまり彼は自分に不利な研究記録を残していたってことかな。確かに良くない状況だね。アルベドは黄金レインドットが作り出した子。このことがまだ公になってないからいいけど、もし広まればレインドットの後継者だと言われるだろう。レインドットはその錬金術からしても倫理観からしても狂っている。たとえアルベドの正体を知っているものであっても、これらの証拠を見れば動揺してしまうだろう。君も含めてね。君はアルベドを信じる？そうだぞ。あいつはオイラたちの友達なんだ。友達を疑ったりしないぞ。けど、もし全部本当だったら、アルベドの動機は何なんだ？あいつなりの理由があるんだよな。きっと言えない事情があるってだけだろ。何はともあれ、公平に調査をするって約束した以上、調査結果も事実に即して出すべきだよ。客観的に真実と向き合うこともまた役に立つはずさ。君が感じたことを正直に報告するんだ。君は第三者的な立場、何も気負わなくていい。そうかもしれないけど。よし、行こうぜ。神団長に報告しよう。うわ！お前、マイルズだよな。どうしてそんなところにいるんだ？あ、すみません。ドアの向こうから物音が聞こえたので、誰かいるのか中に入って確かめようかと。オイラたちは神団長の許可をもらって調査してたんだ。そうでしたか。邪魔をしてしまい申し訳ありません。ちょっと待った。オイラたちのさっきの話、聞いてないよな。正直よく聞こえませんでしたし、意味もあまり。じゃあ聞かなかったことにしてくれ。頼む。ええ、承知しました。調べてた時に見つけたあの地図、やっぱ気になるよな。その場所に行ってみようぜ。
この辺りだよな。見ろ、あそこなんか変な感じがするぞ。怪しい穴だな。もしかしてここにあった死体も消えたのか？警察はアルベドが錬金術を使って死体をうまいこと処分したんじゃないかって疑ってたけど、この場所は他の2つとちょっと違うぞ。もしアルベドだったらこの穴も気づかれないよう隠すことができたよな。二人とも戻ってきたか？何か収穫は？収穫はあったけど、アルベドを助けられるようなものはなかったぞ。そうか。わかった。いずれにせよ、二人の協力に感謝する。ああ、第二審を行うよう要求されたよ。それに、私も事件に残された謎を明らかにしたい。死者が誰なのか、遺体はどうやって消えたのかとかね。遺体を埋めたとされる場所に残っていた歯と骨は、すでに検査に持って行ったよ。だから、死者の素性も見えてくるはずだ。ただ、どうしたんだ？もし死者がモンドの人であった場合、住民たちは行方不明者の存在に気づき、不安を募らせていくだろう。そうなれば、第二審は公開裁判となる可能性が高い。それは、アルベドにとってかなり不利な状況になることを意味する。そんな。第二審は2日後に改定する。その時は、また出席してほしい。わかったぞ。じゃあ、またその日に。お前も、そんなに落ち込むなよ。ああ、気を使わせてすまない。責任を全うできるよう、全力を尽くそう。マイルズ。
そろそろジン団長のところに行こうぜ。合流して第2審を見届けよう。来てくれたか。二人とも準備ができたなら出発しよう。ああ、ではついてきてくれ。今回の裁判は被告人アルベドによる殺人及び死体遺棄事件の第2審だ。前回に引き続きジン・グンヒルドが代わりに進行する。裁判の人員は変わらず、セピロス教会の女祭ダリア氏が裁判員を務める。検察代表ヘルター、弁護人ガイア。本件の被告人はセピロス騎士団調査小隊隊長アルベド。裁判の人員は揃った。始めよう。ヘルター、合同調査チームに何か新しい発見はあっただろうか。はい。証人が目撃現場から持ち帰った歯と骨を検査すべく、教会の医務部門に送ったところ、これは間違いなく人間のものだと分かりました。また、調査チームがモンドの人々の状況を調べたところ、何人かが長いこと失踪していることが判明。歯と骨からは死者の年齢や性別などを特定できます。興味深いことに、最近行方不明となったモンド人の中に、まさにその特徴と一致する者がいました。医務部門は多忙なため、検査結果はセピロス教会のロサリアさんが届けてくれました。被害者の名前はハンスマン。職業狩人、男性46歳独身。親族がいないため通報する人もいなかった。前回の裁判で言及されていた内容と一致しているわ。それに医務部門の診療記録によれば、この人は3年前、ある機械によって大腿骨を怪我しているようね。リルックさんが見つけた大腿骨にもその跡があった。よってアルベドさんが埋めた死体の一つはハンスマンで間違いない。その異様な白骨速度はおそらく何らかの専門技術と関係があるとのことよ。その技術が錬金術であると考えるのは妥当そうでしょうか。ええ、そうね。魔法か錬金術か、そのどちらも可能性がある。証人の発言に感謝いたします。これで少なくとも一人の身元が判明しましたね。でも被告人の動機は何でしょうか。被告人の手紙の内容を踏まえると、あえて親族も配偶者もいない人を選んで錬金術の実験対象にしたと考えられます。研究のためにモンドの住民に手をかけるとは、実に卑劣極まりない。それと証人はもう一人います。ドンナさん、こちらへ。まずい。あ、ドンナってあの花屋の子？今更出てきてごめんなさい。実はアルベドさんが死体を埋めているのをディルック様が目撃したとき、私もそこにいたんです。あの日、友達とキャンプに行ってて、夜は山で休んでいました。ただ全然眠れなくて、夜中に起きて散歩してたら、ディルック様を見かけて、私、ディルック様とちょっとでもお話できないかなと思って、彼の方へと歩いて行ったんです。そしたら、崖の下で誰かが死体を処理しているところを見ました。すごく怖かった。その人に見つかったらどうしようって思った。その場を離れてからも、毎日恐怖で怯えてました。それで、
もしディルック様に片思いさえしていなければって考えるようになって、彼と話をしようとしなければこんな怖いことにはならなかったと、そう思うようになってしまったんです。その恐怖のせいでこれまで証人としてここに立つことを拒んできました。ただ今日はヘルターさんに説得されて申し訳ありません。なるほど。ドンナさん、君が立ち上がったその勇気は褒められるべきものだ。法廷を代表して君の勇気と公平な心に感謝しよう、ドンナさん。はい、ありがとうございます。二人の証言もあるし、間違いありませんね。となると、残る問題は遺体をどうやって消したか。私はやはり手紙に書かれていた錬金術と関係があると思います。被告人はモンドで指折りの錬金術師。それを実行に移せる能力は十分にあります。その点について、とある特別調査員が関連情報を掴んでくれた。その証拠をお見せしよう。あ、もしかして。これらは被告人のアルベドが使っていた騎士団2階の執務室から見つかったものだ。その中でも最も重要なのがこの地図。この地図は被告人のメモと一緒に見つかった。地図にある印の位置は被告人の手紙の内容及び犯行現場と一致している。この地図はお前のものなのか？ああ。この印も君が書いたものか？そうだ。それを認めることで、お前による犯行であることがより確固たるもの、ないしは取り返しのつかない事実になることを意味する。それは分かっているな。やめて。僕のデスクの隠しスペースまで開けられたんだ。僕も自分のために少しは弁解させてもらおう。ここまで証拠が揃っているのに認めないのですか？前にも言ったと思うけど、もう一度言おう。僕は一度も人を殺したことがない。まだそんなセリフが言えるとは。ヘルターさん、客観的に見れば君の推理は緻密で説得力もある。だけどこのまま罪を認めるつもりはない。言い訳をやめる気はないと。無実の者が身の潔白を証明するためにあらゆる手段を尽くすのは言い訳と言えない。それに僕は今ただ機を待っているだけだ。どれだけ待っても犯行の事実が消えるとは思えませんけどね。いや、待つこともある種の手段だと僕は信じたい。真相がおのずと浮かぶには誰かが降り積もった雪を払いのけないといけないこともある。このメモを見つけたのは君だね、旅人。地図にある3つ目の印の地点にもきっともう行ったんだろう。その場所の様子を教えてもらえるか？その説明を聞いた感じ、きっとそこにも遺体があったんでしょうね。一つ目の印はモンド城の近くにある。ベアトリーチェはアルベドが錬金術を使って穴を掘り、その中に死体を埋めたのを目撃した。近くの茂みには片方だけの靴と小さな布切れ。これらの手がかりからアルベドは人を殺してそこに遺体を隠した可能性を導き出せる。二つ目の印は
ドラゴンスパインと暁ワイナリーの中間地点にある。ディルックさんはアルベドが成人男性の死体を埋めるのを目撃した。ディルックさんが証言したアルベドの行動はベアトリーチェが証言したものとほぼ一致してる。この二人が口裏を合わせる必要はないから、どちらの証言も信用できると思う。そしてディルックさんは遺体を埋めた場所から人の骨と歯を見つけた。またドンナも実は現場にいて同じことを目撃したと証言した。ドンナとディルックさんはアルベドに何か恨みがあるわけじゃなさそうだ。ドンナはディルックさんに憧れてるけど、別にアルベドに濡れ衣を着せる理由にはならない。そしてドンナの異変は裁判の開廷前から始まっていた。3つ目の場所はドラゴンスパインにある。地図を見つけてなければあの場所の存在には気づかなかっただろう。パイモンと一緒に3つ目の場所を観察すると、積もった雪の下に死体を隠せるほどの大きな穴があった。その周りには爪で引っかいたような痕跡も。でも穴の中には死体は愚か何も入ってなかった。いや、それだけじゃ。検査の結果、現場で発見された遺骨はモンド人のものだと分かった。そして証言によれば、アルベドが最後にそれに触った人物みたいだ。錬金術で死体を腐敗させたけど、骨だけがわずかに残ってしまった。3つの場所はいずれもアルベドの隠していた地図に印がつけられていた。これらの場所には共通点もあるけど相違点もある。すでに分かっている情報からすると、これらの場所は死体の遺棄に使われた可能性が高い。ただ3つ目の穴の周りには爪で引っかいたような痕跡があった。1つ目2つ目の穴にはそういった跡がない。雪山には獣や魔物がいる。もしかしてそういった存在が埋まっていたものを掘り出した。でもどうして3つ目の地点だけそうなってるんだろう。しかもその痕跡は最近のものではなさそうだった。つまり3つ目の穴ができたのは他の2つの穴よりも前ってことになる。もし3つ目の穴が他の2つの穴とは違う時期に残されたものだとしたら、犯行時期も違うってこと？ドラゴンスパインは年中雪に覆われていて、気温も非常に低い。それでもこの山の寒さに耐えられる動物や魔物が生息してる。雪山の奥深くには奇妙な生命、マリュー・ドゥリンの残骸がある。かなり前に死んだにもかかわらず、未だに不気味な生命力を持ってる。そういえばこれまでドラゴンスパインでは変わったことがたくさん起きてきた。友達のアルベドは錬金術師であり、モンドのセピロス騎士団調査小隊隊長として知られてる。けど実際はそれだけじゃない。白亜の申し子、五大罪人のうちの一人、黄金レインドットが作り出した生命の奇跡、ホムンクルスでもある。アルベドは穏やかで頭脳明晰、知識が豊富で人当たりもいい。大半の人がこの評価にうなずくと思う。それに彼は物事を好きなく進められる人でもある。もし仮に何か企んでいたとしても、きっとうまく隠し通すはず。今のところアルベドは人に対して敵意を見せてないし、これといった異常も見られない。とにかく友達として彼がホムンクルスであることを明かすのは悪手だ。それはただ迷惑をかけるだけになる。確か雪山にはアルベドと顔がそっくりな存在がいた。あの時俺もパイモンも他の仲間たちもそれを目撃してる。待った、そっくり。
ちょっといいかな。ジン団長に渡した調査結果だけど、俺自身も疑問が残ってるんだ。前回の裁判で言及された2つの事件で、被告人は死体を消した後、錬金術で地面を元通りにしたってされてる。けど、雪山で見つけた3つ目の場所はそうじゃなかった。穴が掘られた時の土は、そのまま周囲に盛られてて、何かを掘り起こしたようにも見えた。もし犯人が同一人物なら、どうして他の2つのように隠蔽しなかったんだろう。それと、3つ目の場所にあった痕跡を見ると、最近できたものじゃなさそうだった。つまり、前の2つの事件とは時期が異なるってことだ。この2つの点が解き明かされない限り、今回の事件にはまだ疑問が残るよね。真実を全て解明した上で、公正な判決を下すべきだと思う。君なら気づくと思っていたよ。確かに疑問は残りますが、これだけは断言できます。その場所を指し示す証拠は地図以外に見つかっておらず、それの持ち主は被告人であるということ。この点だけでも、被告人の嫌疑は誰よりも強いと言えるでしょう。アルベドさん、まさかこの後に及んで、地図を書いたのは自分じゃないとか主張されませんよね。旅人の疑問には僕から答えよう。もし無罪を主張したいのなら、ヘルターさんの言う通り、地図を書いたのは自分じゃないと言うべきだろう。でも残念ながら、地図の印は僕が書いたものだ。3つの場所に何かを隠したのも事実だよ。死体の数は3つで間違いない。そしてドラゴンスパインで、そのうちの1つを処理して埋葬した。やはりあなたの仕業だったんですね。皆さん、今の自白を聞きましたか？いや、まだ話は終わってないよ、ヘルターさん。僕が処理した相手について言っておかないといけないことがある。かなり前に僕は雪山である存在に出会ったんだ。理由は不明だけど、それは人里離れた雪山で僕を殺そうとしてきた。その殺意は本物だったよ。戦いの末に僕はそいつを殺して雪山に埋めた。その件に関しては、私とアンバー、旅人、パイモン、それから冒険者協会のベネットも一緒だったわ。当時、冒険者協会主催の訓練が雪山で行われていたの。訓練が終わった後、私たちはみんな山を降りたんだけど、もしアルベドの言っている相手が山の中腹で遭遇したものじゃない場合、その戦いはきっと私たちが下山した後に起こったんでしょうね。一つ目と二つ目もあなたがやったんですよね。なぜ罪のない人を。いや、それは違うよ。発言が支離滅裂になるほど恐怖に震えているようですね。さっき認めていたでしょう。ヘルターさん、どうしてそう結論を急ぐんだい？この件について僕はまだ一番重要なことを言っていない。雪山で僕を襲った相手は淡い金髪と青い瞳を持ち、身長は僕と大差なくこの服と同じものを着ていた。ほう、つまりアルベドとウリ二つってことか？ウリ二つ？同じ姿。でも、どうして服まで同じだったんでしょう？どういうこと？もう帰りたい。でも今議論すべきは、あなたが雪山で殺人を犯したことですよね。その通りだよ。あの日、僕は自分と同じ顔をした存在を殺した。でも、人を殺したとは一言も言っていない。ふん、そういうことか。僕の証言を撤回する必要がありそうだ。何ですって？連れてきたぞ。待って。おい、今入ってきたやつヘルターじゃないか？
いうこと？あなた、誰よ？どうして、私と同じ顔をしているの？こんにちは。見ての通り、セピロス騎士団の広報勤務隊長のヘルターさんだよ。そういうことですか。先ほどの供述も犯行を認めたのもこのためだったんですね。私に矛先を変えたところで、こちらが提出した証拠は変わりませんよ。私がここに立っているのはモンドの正義を守るためです。静粛に。ここ数年、僕はよく雪山に泊まりながら魔竜ドゥリンの研究をしていた。数百年前、東風の竜トワリンとの死闘に敗れたドゥリンは、風神バルバトスとトワリンによってドラゴンスパインに封印された。ドゥリンは錬金術によって作られた人工生命の中でも特別な存在だ。死でさえも消滅させることはできない。未だにドゥリンの心臓は動き続けていて、時間とともに徐々に息を吹き返している。雪山であった僕に瓜二つのものは、ドゥリンの腹に捨てられた実験品で、ホムンクルス計画の失敗作だ。ホムンクルス？私をホムンクルスだというつもりですか？それとも入り口に立っている者こそあなたが雪山から連れてきたホムンクルス、つまり偽物だと。自分の怒っている姿を見るのはなんだか不思議ですね。私が偽物ですって？それはこちらのセリフですよ。最近大活躍みたいじゃないですか、偽物さん。神団長、あなたなら見分けられますよね。長年あなたに付き添ってきたんですから、迷うこともないでしょう。見た目はまるっきり同じだが、話し方や表情を見るに、先ほど入ってきたものの方が本物だろう。その発言に責任を持てますか？こんな理屈が通るなら、アルベドさんこそ疑われるべきでしょう。ここにいる彼が本物だって証拠は？実は偽物で、その正体はただの殺人鬼かもしれません。私と共に戦ってきたセピロス騎士団の仲間なら、この体のどこに一番大きな傷跡があるか知っているはずです。ええ、知っているわ。答えを言ってもらおうかしら。その前に、マイルズ、あなたはどうですか？僕。知らない？それとも忘れた？最近めまいがするとか、具合が悪いとか言っていましたよね。もしかして、そのせいで忘れてしまったのでしょうか。あの戦いで一番近くにいたのは、あなたなのに。違います。僕は、頭が割れそうだ。傷跡は、ここです。顔がこわばっているね。こんな展開になるとは想定していなかったのかな？それとも、騎士団の内通者からヘルターさんの左腕にある傷跡のことを教えてもらってなかったんだろうか？アルベドさんはあなたたちのような存在について研究をしているんですよ。自分が本物だと言うなら腕を見せなさい。慌てることはない。傷跡をつけるのは今からでも間に合う。ドゥリンの生命力から派生した君。いや、君たちならその能力を有しているはずだ。驚異的な生命力と自身の姿を意のままに変える能力を持つ存在。フェイスレス。ためらっているのは、今ここで体を変えたら、この場にいる仲間たちにも影響を与えるからだろうか。仲間って、マイルズのこと？いや、マイルズだけじゃない。同じ生命力の影響を受けた生物は、互いに引き寄せ合う。面白いのは、仲間の存在が同時に足かせになっているところだ。一度変化が始まれば、
周りの存在も影響を受ける。でも、君自身はそれをコントロールできない。なぜなら、その生命の回路の中心にいるのが君だからだ。腕を見せなさい。逃げてください。あいつら、あの偽物をかばってるぞ。逃がしてはならない。必ず捕らえるんだ。仲間たちに妨害させるな。外からも押し寄せてきてる。奴の仲間か。行くぞお前ら。うわ、一瞬で飛び越えてったぞ。追いかけるぞ。木は熟した。総員、これより作戦開始だ。第三小隊、偽物を頼む。やっと君たちと話せるね。ここ数日の出来事は後で詳しく説明するけど、先に2つだけ。1つ、僕は人を殺していないし、錬金術の実験で死体を利用したこともない。2つ、裁判に出席した騎士団のほとんどはこの作戦を知っていた。証人席の中にもディルックのように鋭い人は裁判が始まる前から違和感に気づいていただろう。ああ、ついてきてくれ。なんで街の中に魔物がいるんだ？雪山から降りてきた魔物だ。そろそろ攻撃が始まるだろう。でも、こちらも準備はしてある。ルリンの復活に備えてずっと警戒していたんだ。腐食の力の影響を受けた魔物たちがどんどん凶暴になっていくのを見て、いずれモンド城を襲うだろうと予測していた。戦いは必ず起こる。だから今回の作戦を立案したんだ。二人とも僕と一緒に行動してくれないか？各部隊の支援に力を貸してほしい。わかった。まずはどこに行くんだ？外壁の上だ。陣団長、騎士団本部周辺の危険はひとまず取り除かれました。迅速な対応と十分な人員配置のおかげで各エリアへの支援も順調です。ああ、ご苦労。各隊の情報によると、雪山から来た魔物は付近の住民に化けている可能性がある。よく見極めるようにしてくれ。占いによると魔物ではない謎の力の影響を受けている人もいるようです。そのような人を見つけたら暴走しないよう見張ってくれ。決してむやみに傷つけてはならない。もし戦うとなったら必ず相手の正体を確かめるように。はっ。ちょうど君について話していたところだ。君とパイモンにはアルベドと機動小隊を組んでもらいたい。臨機応変にモンド城の各エリアを支援してくれたらと思う。お久しぶりです。作戦を手伝うため私も馳せ参じました。私はここで戦局の把握に努め、陣団長が采配を振るための補佐をします。前線はあなたたちにお任せしますね。ご安心ください。水浦の番は失敗の可能性を一切示していません。この戦いは絶対に勝てますよ。
アルベド隊長に栄養騎士、それに白い浮遊生物も。この辺りの住民はどうも様子がおかしいので、くれぐれもお気をつけを。暁よ、ここに。助かったよ。ここを抑えられたのは君たちのおかげだ。みんな無事だといいんですが。ご助力いただき本当にありがとうございます。おい、大丈夫か？いけない、誰か来る。助けて、お願いだから襲わないで。おい、何してるんだよ。オイラたちだぞ。ありゃ、君たちだったんだ。ならお芝居はいらないね。そろそろ始まるはずだ。計画通り頼んだよ。わかった。はあ、それにしてもこんな大仕事久しぶりだよ。すっごく疲れそう。ちゃんとお酒はおごるから安心してくれ。それならオッケー。アルベド、銀融野郎の正体を知ってるみたいだな。先ほどの裁判中、ドラゴンスパインから魔物が押し寄せてきてね。しかも途中で凶暴さを増したんだ。おそらく魔物たちの中核が君たちの作戦で危機に陥ったからだろう。でも魔物がこんなに早く進化するなんて。進化は敬意を払うべき現象だと僕は考えている。ましてやルリンは以前の偽物を吸収しているからね。そういえばアルベドが描いた地図と3つの穴、それから消えた死体って一体どういうことだったんだ？死体を埋めているところを目撃されたのは事実だよ。でもそれにはもちろん事情があった。僕が雪山を観察しているとあることに気づいたんだ。人が姿を消した後、またモンド城に戻ってくることにね。しかも以前と雰囲気を変えてだ。彼らはルリンの力の影響を受けたと思われる。深刻な事態にならずに済んだ人もいれば、魔物に飲み込まれてしまった人もいた。そして魔物はその人に擬態してモンド城に紛れ込んだんだ。魔物に飲まれたのは家族のいない人たちばかり。その方が周りに気づかれにくいからだろう。奴らの狙いは人間の姿を借りてより多くの人に近づくことで、僕が処理したのは人に害をなそうとしていた2体だったんだ。ディルックの旦那が見つけた歯と骨は被害者のものだったのか？ああ。魔物は人を飲み込んだ後、ゆっくりと消化していく。けど場合によっては体の一部を残しておき、姿を維持するための支えにするんだ。最初の被害者は髪の毛、2人目は歯と骨だった。アルベドが倒したのはあくまで人に擬態した魔物。けど人の体の一部が見つかったから、彼は少しでも弔おうと埋葬したんだ。ああ、僕にできるせめてものことだったからね。それにそこから得られる腐敗のデータは役に立つ。旅人、以前雪山で僕の姿をしたトリックフラワーを一緒に倒した後、お互いに物語を作って話したことを覚えているかい？うん、覚えてくれていたんだね。じゃあ1号に取って代わろうと企んだ2号がトリックフラワーを使って3号を作ったという話も覚えているかな？そう、僕は2号の息の根を止めて雪山に埋めたんだ。君たちが見つけた穴はその時のものだよ。でもここ最近ルリンの活性化が進みつつある。その影響を受けた魔物たちは操られるがまま
2号の死体を掘り起こし、ドゥリンの腹へと戻した。2号という失敗作を吸収したことで、ドゥリンはその知識を取り入れた。結果、そこから生まれた魔物も擬態を身につけたんだ。また、最近雪山に長く滞在していた人たちも、ドゥリンの力の影響を受けたと考えられる。すぐに異変が現れるわけじゃないけど、影響がどの程度かを予測するのは難しい。町の人たちの様子がおかしいのは君たちも気づいていたよね。さっき騎士団に攻め込もうとしたのはその人たちだったのさ。体に潜むドゥリンの力が暴れ出すと、その人たちは一時的に闘争心に支配されるようになる。だからわざとそうなるように仕向けたんだ。生きるか死ぬかの瀬戸際に立たされた時、生存本能は無意識に働く。ドゥリンの力により攻撃性を見せれば、その個体は限りなく黒に近い。そうして全ての個体を見つけ出そうとしたんだ。でもただの一般人だったらどうするんだよ。攻撃するわけにはいかないだろう。だから僕がここにいるんだよ。手伝うって約束したからにはちゃんと役目を果たさないとね。ウェンティが風の力で彼らを抑えている間に騎士団が確保する。その後適切な処置を行う予定だ。これでだいたい説明できたかな。じゃあそろそろ起動しようか。了解。あ、僕の正体はくれぐれもばらさないようにね。よし、風はこれで大丈夫そうだ。あれは雰囲気、しかもあんなにたくさん。みんな、城内の雰囲気は準備できたよ。聞こえるかい？ああ、他の正体の状況は？問題ない。こっちは人手が足りてるから支援も可能だ。では側門周辺の支援を頼みます。分かった、すぐ行こう。すごいぞ、風の力で会話できるなんて。ああ、風神バルバトスの加護のおかげだ。この防衛戦、必ずや勝利をつかもう。雰囲気の方を向かずに小声で喋れば会話を聞かれないようにもできるよ。だから急にしゃがみ込んでコソコソしだしたんだな。その言い方ひどくない？あれ？この声はもしかしてウェンティ？おい、バレちゃったぞ。ごめんよ。たまたまここを通りかかったら魔物に襲われちゃったんだ。でも僕の声を聞きつけたアルベドと旅人、それとパイモンが助けてくれたからもう大丈夫。無事で何よりだよ。じゃあ僕たちは他の場所の支援に行くから。本当に助かったよ。風神のご加護があらんこと。ここは僕に任せて。はあ、選べることなら橋の真ん中になんか立ちたくないんだが。来たか。どけ！おっと、危なかった。助かったぜ、ディルック。礼はいらない。君がいようがいまいが僕の行動は変わらなかった。むしろ
君にそこにいられると邪魔なぐらいだ。なら俺は別のところに行くか。ここにいても元素反応で水蒸気を出すことくらいしかできないしな。あまり役に立てなそうだ。そうか。冗談だ。ところでお前はいつから気づいてたんだ？最初の裁判の時だ。となると、ヘルターの偽物に違和感を覚えたってとこか？ヘルターよりも君の方に違和感があった。俺に？弁護人としての責務を果たしていなかったとでも？そうじゃない。ただ緊張感がなさすぎた。だったらディルックは俺がいつ緊張すると思うんだ？自分で考えろ。また敵が来るぞ。考えるのは面倒だ。やめておこう。裁きを受けよ。すまんすまん。お前これ火炎よ、燃やし尽くせ。この瞬間お前は永遠の手にする。こいつは裁きを受けよ。風邪ひくなよ。おとなしくしやがれ。判決を下す。あそこだ！ディレックの旦那！ガイア！ここに来る余裕があるってことは、他のエリアはそれほど緊迫してないってことか。お前たちを心配して駆けつけたって可能性もあるだろう。主要ルートを抑えれば戦闘の主導権を握ったも同然だ。君たちの判断は正しい。状況はどうなんだ？ああ、心配無用だ。ここは俺と騎士団に惜しみなく力を貸してくれてる親切な旦那に任せてくれ。騎兵隊の元隊長と現隊長と言うべきじゃないか？よしてくれ。じゃあここは頼んだよ。僕たちは他のエリアを確認してくる。ああ、健闘を祈る。そうだ。裁判ではありがとう。途中から僕の無実を信じてくれていたよね。最初の裁判の時点でもう違和感を覚えてたらしいぜ。どちらかといえば、かつて僕を助けてくれた人が一夜で冷血な殺人犯になるわけがないと思ったんだ。ひひ、その言葉を聞いてなんかオイラまで嬉しくなってきたぞ。僕を信じてくれたこと、そして騎兵隊隊長への協力に心から感謝する。ガイアもお疲れ様。くれぐれも気をつけてくれよ。ミュージックスタート。ほっよっはっとはっよっはっほっとほっとはっほっみんなを守るからね。えいっとはっほっはっ
これで大丈夫だよ。ありがとうございます、バーバラさん。外は危険ですので、牧師の皆様は大聖堂から出ないようお願いします。あなたもだよ。その体で前線に戻るのは無理だからね。ねえ、ご安心ください。後方支援に戻るだけですから、無茶はしませんよ。それなら私たちも何かお手伝いできると思う。バーバラの言う通り、今は怪我人が一人で行動するには危険すぎるわ。そこにも前線に戻ろうとしてる騎士が何人かいるし、私が護送してあげる。それは助かる。ありがとうございます、ロサリアさん。これも仕事のうちよ。気にしないで。バーバラ、ここは任せたから。安心して行ってきて。なんでこんな状況になったかはよくわからないけど、お姉ちゃんたちはずっと前から今日に向けて準備してきたんだし、多分大丈夫だよね。絶対に大丈夫。バーバラ、今忙しいか？お姉ちゃん、大丈夫だよ。伝えておきたいことがあるんだ。数日後、モンド城が騒がしくなるかもしれない。戦いもあるだろう。だから、くれぐれも気をつけてほしい。どうしてわかるの？アルベドの予測だ。ドラゴンスパインと関係があるらしい。あそこについては彼が一番詳しいからな。ドラゴンスパイン。モンド城が危なくなるの？保証はできないが、騎士団が全力でモンド城を守るつもりだ。じゃあお姉ちゃんのことは誰が守ってくれるの？安心してくれ。自分のことは自分で守ると約束しよう。みんな無事でありますように。バーバラ、ちょっと手を貸してくれる？今行くよ。来た来た、迎撃用意。各小隊は注意してください。敵は11時方向から急速に接近中。数はヒルチャールが25体、エルフのヒルチャールが2体、あとスライムが数種類。各元素の応戦準備を。了解。アンバー、ミカ、礼を言うぜ。牽制。試合をしよう。反則攻撃。治療は僕にお任せを。ウサギ伯爵出撃。射牽制。突破口を開きましょう。伏せてください。各小隊位置につきました。ヘルターの声を聞くと未だに驚いてしまうな。
まだ偽物騒ぎから頭を切り替えられていないんですか？作戦のことは知っていたんでしょ？なあ、ある日君が急にいなくなったからジン団長に聞いてみたんだ。そしたらヘルターは無事だが、ある任務のためにしばらく姿を消してもらう必要がある。ヘルターが死んだと周りに思わせるためだって言われて。でもその2日後に君は戻ってきた。見た目はまるっきり同じだし、もし事前に知らされてなかったらきっと騙されてたろう。恐ろしいですね。だよね。身近な人が実は魔物の化けた偽物だったなんて誰だって信じられないよ。想像するだけで身の毛がよだつもん。今回の件が片付いたら二度と同じ問題は起こらないはずだよ。だから安心してくれ。アルベドさん、大丈夫でしたか？裁判を傍聴できなかったのですごく心配で。私も最初聞いた時、モンドで本当に殺人事件が起きたのかと思ってすっごく驚いたんだよ。アンバーが知らなかったのなら、エウルアは最後まで秘密を守り抜いたんだね。二人ともありがとう。僕は大丈夫だよ。確かに真剣な時のエウルアって絶対に秘密を口外しないよね。オイラたちも前からそう思ってたぞ。それに頼りになるやつだってな。だがどうしてヘルターが選ばれたんだ？ずっと疑問だったんだが。ガイアの提案さ。作戦を実行するには人望がありながらそれほど目立たない人が適任だろうとね。ヘルターさんはまさにその条件にぴったりだった。彼女も自ら作戦に加わることを希望し、行方不明となったことでセピロス騎士団には大きな穴が開いた。そういえば騎士団の隊員が事故に遭ったという噂を耳にしたことがあります。でもすぐに噂は静まりました。それも作戦の一環だった。全体の流れはこうだ。まずヘルターさんが野外での勤務中に事故に遭い行方不明になったという情報を騎士団が流す。情報の発信源は騎兵隊隊長ガイアとヘルターさん直属の部下だ。その信憑性は高いと思われるだろう。ヘルターさんが帰ってこない状況が続くと、ようやく敵は罠に片足を踏み入れた。数日後、偽物のヘルターさんが騎士団の巡回ルートに現れた。負傷したふりをしてね。それっていつの話なんだ？半年以上前ですね。そんなに前から準備してたのか。今回の敵の手口は予想よりもずっと慎重に思えたからね。奴らはヘルターさんの痕跡を消すためにずっと彼女の死体を探していた。その思考力は2号よりも緻密だと言える。偽物のヘルターさんが僕たちの信頼を得たと確信するまでの時間が必要だった。それに僕を陥れるための証拠を集めさせる時間もね。自分に勝算があると信じ込んだ時、いよいよ総攻撃を仕掛けてくるはずだから。でもリュリンはどうやって騎士団の内部情報を知ったんだ？騎士団の中にスパイがいるからです。心配しなくていい。バルパトス様がすでに犯人を特定している。風神の加護を得られないスパイに僕たちの話は聞こえない。そっか。でも本当にハラハラしたぞ。最初の裁判でアルベドに有利な証拠は全然出てこないし、偽物のヘルターばっか喋ってたろ。それも想定内だよ。もしあの時僕が殺したのは人間じゃないとすぐに打ち明けていたら、相手に突っ込まれていただろう。それでもし雪山の生物の擬態の話になれば、どうやってそれを知ったのか問い詰められる。挙句には僕の正体が露呈して社会的信頼を失いかねない。つまり反論すれば
僕の正体がバレて反論しなければ殺人の罪を背負うことになる。これこそが敵の思惑だったのさ。なるほどな。突破口を見つけられて本当によかったぜ。ありがとう。それからもう一つ、君は気づいてないかもしれないけど、実は最初から君も作戦の一員だったんだ。その点についてはどうか謝らせてほしい。事前に作戦を共有できずに申し訳なかった。こう言うと戸惑うかもしれないけど、あえて君たちに黙っていたのは作戦をより確実に成功させるためだったんだ。作戦を立てた当初から僕の執務室にある資料を調べてくれる人が必要だと考えていた。それも公平かつ客観的な立場にいて真相を追求しようとする意志のある人にね。頭に浮かんだのは旅人だったよ。君ならウィンドブルーム祭の期間中にモンドに帰ってくるだろう。そして裁判のことを知ったらきっと見に来るはずだ。さらに栄誉騎士としての正義感と責任感から独自の調査に踏み切るに違いない。偽物のヘルターさん、つまり2号は雪山で君を見たことがある。君まで動揺する姿を見たら偽物はいよいよ本格的に攻勢に転じるだろう。その隙をついて僕たちが反撃するという段取りだった。その通り。最初から君も計画の中に含まれていた。もっと早くに伝えられず申し訳ない。あまり気分を害さないでくれるといいんだが、それからあまりアルベドを責めないでやってほしい。彼はあくまでモンドを守るためにそうしたんだ。多くの人命に関わる作戦だ。これが最善の選択だった。栄誉騎士とパイモンが我々モンドの仲間であることを忘れたことは一度もない。本当か？嬉しいぞ。礼を言うべきはこちらだ。ありがとう、栄誉騎士。今エウラーの声が聞こえた気がするぞ。側門に行ってみないか？アルベド、旅人。もし助けを必要とする人を見つけたらキャッツテールに来るよう伝えてくれる？ここは私が必ず守るから絶対安全だよ。助かるよ。ありがとう、リオナ。戦いに集中して支援する。岩の重さは安心できます。やっへっじゃあへっとへっせいさけ創世の術。綺麗にしませんと。助けが
偉業を見届けよ。燃やし尽くせ。戦場のお掃除の時間です。酒の明星。お二人ともありがとうございます。おかげで戦闘が想定より早く終わりました。私はこのままここに残り、皆様のお力になりたいと思います。どうかご心配なさらず。お二人には他にやるべきことがあるのですよね。どうかお気をつけください。無事に戻られることを祈っております。お二人とも、私はこのままどうかお気をつけください。道端に倒れてるもんだからてっきり怪我でもしたのかと思ったぜ。まさか急に飛び起きて殴りかかってくるなんてな。ごめんなさい。あまりに疲れてたから横になって気を失ったふりをしてたの。そうすれば魔物が近づいてきても不意をつけるでしょ。なるほど、よくある戦術だな。アルベド、それに旅人も。ベネット、彼女をキャッツテールまで送ってくれるかい？ディオナがそこを仮の避難所にしているんだ。助けを必要とする人をあの子が守ってくれる。わかった、任せてくれ。すぐ送ってくるぜ。まさか裁判所の外がこんなことになってるなんて。今日は驚いてばっかり。本当にビビりだな、私って。そうですか？結構メンタルは強い方だと思ってましたけど。だってあんなにたくさんの情報を裁判で急に聞くことになったのでしょ？わあ、ダリア女宰。驚かせてすみません。君を守るようにとロサリアさんに頼まれまして。アルベドさんが支援のため駆け回ってるから、君は一人になっちゃうだろうってね。女の子を一人にさせるわけにはいかないでしょ。お守りするのでご安心ください。ありがとう。まさかロサリアさんが私のことを覚えてくれてるなんて。ええ、彼女は昔アルベドさんをずっと監視してましたからね。よく一緒にいる君のことを忘れるなんて難しいでしょう。そうだったね。そういえば今回の一件でモンドの上層部の人たちはアルベド先生の正体を知っちゃったんじゃないかな。聞くところによると、アルベドさんは裁判が始まる前にすでに騎士団の親しい同僚に正体を明かしたそうですよ。前言を撤回しましょう。君は確かにいつも驚いてますね。ごめんなさい。アルベド先生が打ち明けてるとは思わなかったから、つい。もう話しても問題ないと判断したんだと思います。だってほら、君も知ってるし、私も知ってる。別に大したことじゃないでしょ。この前、図書館でアルベド先生からその話を聞いたとき、すごくびっくりしたけど、同時にとても不思議に思ったんだ。恐怖ではなくて？怖くはなかった。自分の学んできた知識はどれも本物だって信じてるし、アルベド先生のことも
信じてるから。そういえばダリア女祭、この辺りには大きな雰囲気がないんだね。ああ、ちょうどよかったです。じゃないと私たちの会話が誰かに聞かれてしまうところでしたので。あの雰囲気ってそういうものだったの？よかった。あら、可愛い子ちゃん、よかったわ。これでとても早く片付きそうね。ルピカ。ああ、お疲れ様。僕たちも手伝うよ。疑似用か。創世の術。はあ、異形を見届けよ。酒。ウィンドブルーム祭中にこんなにビリビリしたのは久しぶりだわ。師匠、昔はよくやってた。ビリビリをそんなわけないでしょまあ、たまーによ。いいストレス発散になるの。そういえばこの間、先生の手紙でも同じことを聞かれたわ。優しいおもてなしを心がけてるって返事したけど、生徒が先生のやり方を真似るのはよくあることでしょ。あの人はソロン派の心優しい教授だから、今回だって優しくビリビリさせたのよ。ジンがこの場にいても止めなかったと思うわ。優しくビリビリ、そんなことできるのか。リサ、元気そうでよかったよ。ええ、だって体を動かすのは健康にいいでしょ。早く。私のせいだわ。クレイがすばしっこいのは知っていたのに注意しきれてなかった。あっという間にどこかへ行っちゃうなんて。アルベドにどう言えばいいの？アルベドがどうしたんだ？アルベド、それに旅人にパイモンも。どうしてここに？みんなを支援するために回っているんだ。必要があれば遠慮なく言ってくれていい。ああ、なんならもう聞いちゃったしな。クレイがいなくなってしまったの。本当にごめんなさい。すぐ探してくるわ。それなら大丈夫だよ。待った！何かこっちに向かってきてるぞ。まずい！みんな戦闘準備だ。ずっと一緒にいたのに急に走っていなくなってしまったの。クレイは足が速いからね。でもあの子も騎士の一人だ。あまり心配はいらないよ。みんなここにいたんだ。クレイも手伝うよ。ほら、足が速いって言っただろ。クレイにお任せ。そうみたいね。爆弾ってすごいわ。束縛の本番発射だ。目には目を。わーい、勝ったクレイ、よくやったね。この調子でエウルアの護衛も頼むよ。アルベド。クレイに任せて。アルベドお兄ちゃんはパトロール中？キャンプに行ったって聞いたけど、帰ってくるときにあのでかいのもついてきちゃったのかな？キャンプ。なるほど。あの件は子供に知られない方がいいものね。うん。だから今からジン団長のところに行ってキャンプの費用とかを清算してくる。クレイ、もし時間があるならエウルアを騎士団まで送ってくれるかな？
それじゃ、火花騎士に護送してもらおうかしら。クレイを頼ってくれるの？頑張るね。早く。ひとまず落ち着いたな。みんな、ご苦労だった。怪我はないか？大丈夫。事前の準備がバッチリだったから、被害も少なかったみたい。あと、負傷者のリストを作っておいたよ。ならよかった。後で確認しよう。戻ったぜ。みんな、大丈夫だったかい？アンバーは平気？大丈夫だよ。クレイがエウルアお姉ちゃんを武装したんだよ。そうなの？クレイすごいね。他のものは？ただいま戻りました。任務は全て完了です。ああ、無事でよかった。今回の防衛作戦が成功したのは皆のおかげだ。感謝する。ジン団長もお疲れ様。ここ数日いろいろと大変だったろう。ゆっくり休むといい。ああ、そうさせてもらう。だがその言葉、そっくりそのまま君に返そう。いや、僕の仕事はまだ終わっていないんだ。もうしばらく休めそうにない。あ、そうか。あ、思い出した。ちょうど旅人とパイモンもいるし、後で一緒に本部で話そう。手の空いた者は騎士団や教会に戻って休むといい。クレイは私と一緒に帰ろっか。お茶を飲もう。ムーンパイもあるからね。やったー。やあみんな。ウェンティ殿、今回は大変な役を任せてしまったな。大変？あれ、必死に逃げ回ってたことがバレちゃった？いや、すまない。今のは聞かなかったことにしてくれ。冗談だよ。でも今回は確かに大変だったね。風で帽子が何度も飛ばされそうになっちゃったよ。風の中に君の聞きたかった言葉はあったかい？収穫はあったよ。外壁の上で長いこと耳を傾けてた甲斐があったね。苛立っている声、子供が不安がる声、怒りに震える声、全部聞こえた。物語に出てきた2号の感情を吸収したことで、ドゥリンは孤独であるにもかかわらず、この世界のことをいくらか理解した。例えば、自分は母の唯一の子じゃないこととかね。また、自分が完璧な作品じゃないことも知ったんだろう。それを受け入れられなかったドゥリンには、とても生々しい感情が生まれた。完全体を消そう。母の子は一人で十分だ。というね。ドゥリンの生存本能と競争心から生まれたその思考は、関わった者たち全てに伝播した。僕を裁判の場に立たせたことは、ドゥリンが2号の思考パターンを模倣して取った中で最も賢い行動と言える。だが、そもそもドゥリンは社会への適応力を持ち合わせていない。その派生物がここまでできたのは奇跡と言えるだろう。なるほど。だから風から子供の不安がる声や苛立つ声が聞こえたんだな。今も近くから聞こえるよ。ファニーヤ、なぜ報告に来なかったんだ？特に報告することがなかったので。そうか。さっき君が第7小隊に転属したことについて話していた。今回の防衛作戦で
君はパトロールと後片付けを担当していたのだろう？問題はなかったか？はい、順調でしたのでご安心を。うん。一つ聞きたいのだが、なぜ君は今、側門の方から来たんだ？もしや、戦いの最後に風で通達した内容を聞いておらず、元の計画通り、側門に集合すると思っていたのだろうか？戦闘中、急な計画変更は何度も行われたけど、君はそのどれも聞いていない。なぜなら、ドゥリンの力の影響を受けているからだ。それも半年以上前に。私は動くな。あとは本部に戻ってからゆっくり話そう。怖がらないでいい。君の体に残った悪いものは僕がどうにかする。ファニーヤを他の人に任せてきた。彼女を元に戻せそうか？ああ、次の行動がうまくいけばね。次の行動？戦いはもう終わったんじゃないのか？まだ他に何かあるのかよ。ここから先は僕個人の計画だよ。三種会談を行えるか、さっきウェンティに聞いてみたんだ。君たちは知らないかもしれないが、その会談は数年前に初めて行われ、発起人はファルカ大団長だった。ファルカに魔女会と連絡を取りたいから間に入ってくれって言われた時のことは今でも覚えているよ。しかもファルカは会談で魔女たちのことをあと少しでお姉さんって呼ぶところだったんだ。お姉さん？ファルカって思ったより若いやつなのか？若いとは言えないけど、年を取っているわけでもないね。いろんな場面で空気を読まずにジョークを言い始める年齢だ。ああ、そうだな。この会談の三種とは、セピロス騎士団とセピロス教会の連合、それから魔女会、風神バルバトスのことを指す。バルバトス様の仲介のもと、大団長は魔女と正式に面会する機会を得た。そして、魔女会と交渉し、その弁舌によって魔女たちにある約束をさせたんだ。モンドが最も助けを必要とするとき、魔女たちはこの地に戻り、モンドの力になると。もう一度お願いするよ、ウェンティ。会談を開いてほしい。旅人、ドド通話機を貸してくれるかい？それを使うのか？早速始めるよ。これで合ってたはず。何の音だ？風から聞こえるか？あれ？その声。お？なんだ？バルバトスか？ファルカ？大団長？ごめん。かけ間違えちゃった。悪かったね、ファルカ。今忙しいでしょ？頭上に武器、背中に敵。前からは殴りかかろうとする奴が来てるが、それを忙しいって言うならそうだな。そっか。じゃあ引き続き頑張って。また連絡するから。ああ、みんなによろしく伝えといてくれ。そうだ、前回酒をおごれとか言ってたな。へそくりでおごってやっから自分で取りに行ってくれ。場所は
そんなところにはさすがにないだろう。あら？もしもし？誰かしら？アリスさん、こんにちは。ウェンティだよ。ウェンティ？そういった名前の友達は知らないけど。バルバトスだよ。もう忘れたふりしちゃってさ。ごめんね、つい。それで親愛なるバルバトス様、何かご用かしら？三種階段を覚えているかい？実は今日、ある友人にそれを開きたいって頼まれてね。あら、そんな勇気のある子がまだモンドにいたの？僕だよ、アリスさん。セピロス騎士団調査小隊隊長のアルベドが魔女会と正式な会談を行うことを願ってるんだ。そう。アルベドちゃん、あなたの願いは何かしら？これまで誰も成し得なかったことをしたい。誰も？あなたの母、レインドットさえも？いや、物事の定義で言うと違う。けど、場所と材料から考えると、そうだ。どういう意味だ？面白そう。すぐ行くからちょっと待ってて。行くって、この執務室にか？はーい、みんな。アリスさん、今回は大きなドドコなんだね。可愛くない？ほら、ドドコ専用の帽子もあるのよ。器用だな。みんな久しぶりね。会えて嬉しい。魔女界を代表してアルベドちゃんのお願いを聞いてあげる。けど、その前に準備が必要かしら？大丈夫よ。落ち着いたらテーブルの横に来てちょうだい。アリスって優しいんだな。私はいつもそうでしょ。ありがとう、アリスさん。会談を始める前に、ある友人に会ってほしい。その子は、僕の執務室にいる。会いに行ってみてくれ。会談を始める前に、ある友人に会ってほしい。その子は、僕の執務室にいる。バルバトス様、今回のことはどう感謝すればいいか。そうかしこまらないでよ。僕が普段何もしてないみたいじゃないか。いえ、そういう意味では。バルバトス様にはきっと深いお考えがあるのでしょう。私たちが口を出すべきではないかと。そんなことないよ。普段のんびりしてるのはまあ事実だからね。今回はお疲れ様。騎士団も教会のみんなも、それから我らが友栄誉騎士とパイモンもアルベドがこれからすることを心配しているのかい？少しだけ。だが無意識に緊張しているだけで、彼の実力を疑っているわけではない。アルベドはいつも最良の結果を出してくれる。私はそんな彼をただ信じるだけだ。そう思ってくれててよかったよ。そういえば、アルベドの執務室ってなんでいつもドアが閉まってるんだろう。もしかしてうまいもんでも隠してるのかな。うわ急に大声出さないでよ。シビデュリン、どうしてお前がここにいるんだよ。実はさっきの戦いを僕もこっそり手伝ってたんだ。パイモンの肩を叩いて挨拶しようとしたけど、飛ぶのが早くって。
きて何日か経ったけど、みんなを怖がらせないようにずっと隠れてたんだ。安心しろ。オイラたちは怖がらないから。うん。チビデュリンはモンドに観光しに来たのか？それともウィンドブルーム祭の屋台で遊んでたとか？ウィンドブルーム祭には行ったよ。人がいたから遊べなかったけど、お祭りはとっても素敵だった。でも、遊びに来たわけじゃなくってね。アルベドと約束したんだ。一緒にすごいことをするって。すごいこと？うん。僕、雪山にいるドゥリンに代わって、この世界の存在として生まれ変わりたいんだ。なるほど。でも、もう本の世界から出てきてるだろ？ごめん。うまく説明できなくて。アルベドが錬金術で僕を人間にする方法があるって教えてくれたんだよ。アルベドはそのためにずっと準備してきた。チビデュリンは人間になりたかったのか？どうかな。正直なとこ、何が正しくてどうすべきなのかは僕もよくわかってなくて。でも僕だってドゥリンだ。もう一人の自分に負けたくない。アルベドから聞いたよ。あと、雪山のドゥリンは凶暴で、まるで原始の獣みたいだってことも。けど、僕はお母さんが書いた物語に登場する竜で、この純粋な部分をもってすれば、魔竜の邪悪さを相殺できるってアルベドは教えてくれた。実はね、雪山のドゥリンと融合して人間になったら、僕は僕のままでいられるのか不安でもあるんだ。それから、もしかして今の僕の魂は不完全なのかなって考えもした。でも、そういうことを考えるのは普通のことだってアルベドは言ってくれた。誰もがいろんな悩みを抱えてるんだって。何も変わらないでいるより、僕はもっと意味のある存在になりたい。竜を抑えて人間になることは意味があることのように思えるんだ。だから心配しないで。これは僕が選んだ道だ。お前を人間にするのってきっと簡単じゃないよな。どうりでアルベドは魔女界との会談を望んだわけだ。アルベドには感謝してるよ。ただ、僕たちが一体どういう関係なのかは、今もよくわかってないんだ。アルベドは白亜の申し子で、ホムンクルスだってことを教えてくれた。そして、もうすぐ僕もアルベドと似た存在になる。こういう命のあり方をしてるのは、この世界で僕たち二人だけだ。錬金術によって創造されて、最終的に人間の姿で生きていくのも僕たちだけ。この世界の生物を種族で分けるとしたら、僕と同一種なのは彼しかいない。つまり、彼が僕の唯一の家族ってことになるのかな？そうかもな。だから、お互い信じ合ったらいいと思うぜ。そうだ！そういえば、カサッチはこのことを知ってるのか？モンドに戻って責任を果たすって伝えた。そしたら、僕を止めることもなく、さっさと言ってくれって言われたよ。多分、応援してくれてるんだと思う。僕がアルベドと同じ種になるために、僕はここに戻るべきだって、カサッチもそう思ってくれてるんだ。ちょっと怖いけど、楽しみでもある。このタイミングで君たちに会えて本当によかった。だいぶ気持ちも楽になったよ。ありがとう。
緊張するけど、それだけじゃない。楽しみでもあるんだ。こんな気持ち、初めてだよ。なんだか不思議。心配しないで。必ず乗り越えてみせるから。最高の状態で臨んで、絶対にアルベドの計画を成功させてみせるよ。せい。これが運命です。みんな、好きなところに座って。適当でいいの？偉い人の席に座っちゃったらどうしよう。多分誰もそんなこと気にしないから大丈夫よ。肩の力を抜いてちょうだい、バルバトス。ところで、ジンさんは来ないのかしら？今日はモンドでいろいろ起きたからね。騎士団を仕切る者がずっと離れているわけにもいかないだろう。そう、残念。あの子をお茶に誘いたかったのに。それで、アルベドちゃん、あなたがなそうとしてることって何かしら？ああ、担当直入に言おう。ドラゴンスパインにいるマリュー・トゥリンを殺したい。へえ。それから魔女界にはある錬金術の材料を譲ってもらいたいんだ。言ってみて。神弱界にいる不死身の魔獣の肉片が欲しい。それから？母レインドットが残した廃紙も必要だ。あれは彼女が昔魔獣を作った時に使った材料だからあんまり残ってないんだけど。竜の血、肉片、廃紙。これが欲しいってことは生命を創造しようとしてるのね。ああ、マリュー・ドゥリンが死んだ後、その心臓は未だに動き続けている。数百年、数千年、時間さえあればいつか復活するだろう。長年雪山を観察してきた僕はその危険性をよく理解している。まだ蘇っていないにもかかわらず、モンドは今回のような未曾有の危機に陥った。もし完全に復活すれば、その被害は火を見るより明らかだ。ドゥリンの血と無限の生命力がもたらす災いを断つには、その命を終わらせなければならない。だが、あの竜が消滅することはないし、いつ蘇るともわからない特殊個体だ。だから、ドゥリンの脅威をなくすには、その息の根を止めた後、別の存在へと生まれ変わらせるしかないと考えた。元の姿でもなければ、完全な化け物でもない。より人間に近い存在にしたいんだ。夏にクレイと一緒にシムランカという童話の世界に行ったことをアリスさんも覚えているだろう。あそこは魔女の領域だった。もちろん。あそこには M のもう一人の子供が。あ、そういうことね。あの旅で僕はあることを知った。ドゥリンは必ず復活することを。それと同時に僕は着想を得た。M によって作られた純粋な魂であれば、ドゥリンの運命を変えられる。僕の計画を実現する最大の鍵になるだろうと。それから僕はある錬金術の構想を練った。シムランカの童話に登場する竜を魂に、元のドゥリンの心臓を血に、そして神弱界の魔獣の肉片と母が残した廃紙を体にするんだ。
竜の毒による腐敗の力は魔獣の肉片の異様な活性力によって打ち消される。作られた体は均衡の取れた状態を常に保ち続けるはずだ。腐敗の力と生命力がぶつかり合うことで強力な副反応が生まれるだろう。それを錬金術に加えれば想像を絶する結果が得られる。その少し狂気じみた表情、さすが黄金レインドットの子ね。アリスさんはこれを良くないことだと思うだろうか。ただ二人とも特別で面白いと思っただけよ。バルバトスに頼んだのも納得。あなたが必要とする材料はとても貴重で、少しでも扱い誤れば大惨事になりかねないもの。材料を手に入れたいなら魔女界の試練を突破しなさい。あなたには力があり、それを扱う資格があると証明して。ああ、こうなると予想していたからここに旅人も呼んだんだ。君以上の適任はいない。これは魔女たちの慣例でもあるの。アリスさんは賑やかなのが好きで、友人同士が助け合い一緒に成長する姿を見るのも好きなんだ。あなたが試練を乗り越えて成長するところを親友が見届けてくれたらとっても素敵でしょ。ただ今回パイモンは一緒に行けないの。おいらを仲間外れにするのかよ。魔女界の試練はすっごく難しいから。それにこの二人にぴったりな試練をもう決めてあるの。二人用だから一人増えるとおかしなことになっちゃう。パイモンなら許してくれるよね。わかったぞ。そんな風に言われたらうなずくしかないだろ。まったく。パイモンはいい子ね。それじゃ準備ができたらテーブルにあるチェスボードに触れてちょうだい。ああ、僕と一緒に試練に参加してくれるね。旅人、準備はいいかい？愛しい子たちよ。ドド大魔王の魔法を乗り越えられるかしら。おおなるほど。魔女界らしいやり方だ。体が小さくなってる。ここってチェスボードの上だよね。急にそんなちっちゃくなるなんて。気をつけろよ。どうかした？いや、ただ小さくなったせいでパイモンの声がいつもより大きく聞こえるなって。パイモンっていつも元気だよね。心配はいらない。すぐにパイモンのところに戻れる。アルベドちゃんは自信満々みたいね。まさかアリスさん直々に試練を与えてくれるなんてね。あなたの母のレインドットは立場的にふさわしくないでしょ。となるとあなたの実力を試せる人は誰かしら。だから私が二人のために舞台を用意したの。さあこの子たちを倒せるかしら。目的を果たすに足る力があることを証明してみて。童話に登場する勇者のように茨の道を越え勝利をつかんでみなさい。疑似妖怪ジャッジメントそれ運命よ、ここにいでよ。今こそ誕生の時。この先銃が向いてればやられる。異形を見届けよ。
ネオ。やっ創世の術と異形を見届けよ。疑似妖怪異形を見届けよ。はっせジャッジメント。よっ冥王形成。そこ酒冥王形成。創世の術冥王形成。酒目には目を。異形を見届けよ。疑似妖怪異形を見届けよ。酒よっよっ異形を見届けよ。いざ酒鉄と冥王形成。風の神我らを導きたまえ。疑似妖怪冥王形成。早く。運命には逆らえません。酒なんでおもちゃの姿を借りなきゃならないんだい？アリスさんじゃないみたい。よくやったね。でもまだだよ。ここからはわしが相手だ。万物を直視すれば断りが見える。逆に見れば真実が見えてくる。大丈夫かい？準備は良いね。天地が逆さになった時、人は世界の本質を知る。なら盤面が逆さになったら自由な足を得た駒は解放を得る。レインドットに習いちょっとしたサプライズをやろう。バーベロストリスメギストスからほんの気持ちだ。バービーおばさん、試練に付き合ってくれてありがとう。ほう相変わらず礼儀正しい。わしの弟子もお前くらいと言ったらよかったんだが。冥王形成。舞台効果は大切よ。
酒と目には目を。創世の術。今こそ誕生の時。運命が水面に映るので砕け散れ。やっ創世の術。答えるのだ。名誉の剣水。拷問が小さすぎる。創世のジャッジメント。運命名誉の剣水。今こそ誕生の時。砕け散れ。これより演じる荒波のさびれ。異形を見届け。この波があなたを飲み込む。情けない最後。疑似妖怪。異形を見届け。疑似妖怪。立って。運命よ、ここにいでよ。ステップは覚えているわ。いざ勝負。異形を見届けよ。疑似妖怪。これよりエンゼルは断罪の主張だ。異形を見届けよ。この舞台に心震わすラストソングを。水中言語。よっ。今こそ誕生の時。悪くない。ほんと子供たちって成長が早いんだから私まで嬉しくなってきちゃった。そうかい。なら今日のことを他の奴らに伝える役目は任せたよ。もう行っちゃうの？お前たちよくやったね。見事だったよ。わしの弟子も見習ってほしいものだ。楽しい茶会はこれでお開きとしよう。また会える日を楽しみにしておるよ。本当に行っちゃうの？ちょっとバービー。ごめんね。バービーはいつもこんな感じでそそくさとどっか行っちゃうの。秘密主義だから次に何をするかも教えてくれないのよ。でも私の予想だときっとお散歩に行ったんじゃないかしら。とっても健康的よね。バービーはあなたたちの合格を認めてくれた。もちろん私もよ。おめでとう。さあ、こっちに戻ってきてちょうだい。まずは元の大きさに戻してあげないとね。やっと戻ってきた。お疲れ。うまくいったみたいだな。二人ともよく無事に乗り越えたね。お疲れ様。少し休んでちょうだい。ありがとう。一息ついたら一緒にドラゴンスパインに行こう。ドゥリンを倒すんだな。ああ、なるべく早く対処した方がいいからね。
行こうか。ずいぶん久しぶりに来たけど、相変わらず寒いな。手が凍っちゃいそうだぞ。僕のフードの中に入るかい？着いた。すまないパイモン、用事を先に終わらせる。本当に今も動いてるんだな。作業している間、周囲を警戒しておいてくれ。ちょっと聞きたいんだけど。なんだい？アルベドにとってマリュウ・ドゥリンは同族なのか？それとも竜、人間？もしくは動物とか魔物なのか？錬金術の観点から言えば、僕もドゥリンも人造物だけど、生物学の観点から言えば僕たちの間には何の共通点もないし、決して同族じゃない。アルベドは竜と人間なら人間の方が好きってことか？好き嫌いではなく、僕は僕を人間の一種だと思っている。命には様々な形があり、それぞれ特別なところがあるんだ。僕はその中で最も特殊で稀な存在だ。でも僕の錬金術が成功すれば、僕の同族が一人増えるだろう。チビドゥリンから聞いたかもしれないけど、あの子はマリュウ・ドゥリンに取って代わろうとしている。僕と話した後、あの子は人間になりたいと思うようになった。確かに興味深くて挑戦的なことでもあるから、その気持ちはわかる。今回の計画は広い意味で過去と未来に関わるもので、多くの人にとって重要だ。計画を遂行する最大の意義もそこにある。そしてチビドゥリンが望む姿になるのはその次に重要なことだ。この2つのこと以外、つまり僕の個人的な動機は大したことじゃない。ちょっとした信念みたいなものだよ。強いて言えば、僕にとってありえない命を育むことは、この世界自体を育むことでもあるんだ。より完璧な形で命を誕生させる。それは世界をより良くすることとも言える。なすべきかどうかではなく、そうしたいかどうかだ。錬金術師の目的は様々な知識を吸収して理解すること。僕はずっとこの道を歩んできた。もちろん今回のことを実験だとは思っていないよ。何せこれはモンドに関わることで、僕はセピロス騎士団の一員だからね。この答えで満足できたかい？完了だ。金色の力が竜の心臓を拘束したぞ。ドゥリンの心臓は大きいし、その全てが必要なわけじゃない。コアの部分だけを回収した。これでもう心臓が動くことはないだろう。今回ドゥリンの肉体はようやく死ねるはずだ。そういえば町にいる偽物のヘルターはどうなったんだ？それに他にも影響を受けた奴らがいたよな。騎士団が見張っているよ。新たなドゥリンを創造することは
彼らの受けた影響を取り除くことと同義でもある。これで錬成陣は完成する。一連の厄介な問題も解決できるだろう。創戦今日はここまでにしよう。付き合ってくれてありがとう。気にすんな。オイラたちもすごいものを見せてもらったし。ウィンドブルーム祭の期間中、モンドはとても賑やかで楽しいところになる。あちこち見て回ってお気に入りのものを探してみるといい。そういえば今年のウィンドブルーム祭のスターは誰になるんだろうな。オイらたちずーっとバタバタしてるし、街で人助けしてるのって一体。お祭りの日になればわかるさ。休息時にウィンドブルーム祭の本番がもうすぐ始まるぞ。早く見に行こうぜ。皆も知っての通り、今年のウィンドブルーム祭は困難に満ちていたが、我々は一丸となることで、モンドに侵入する敵を撃退できた。今年度のウィンドブルーム祭のスターは、まさに、こたびの騒動で多大な貢献をしてくれた人物となる。彼は、屈強とは言えない見た目だが、戦いの流れを読むことと、人々の心をなだめることに長けている。自分なりの方法で皆をサポートしてくれた。では、今年のウィンドブルーム祭のスターに盛大な拍手を。銀融詩人のウェンティ殿だ。おお、やった、ウェンティだ。本当に僕でいいの？何を言う。ウェンティ殿こそ適任だ。わかった。じゃあ、堂々と酒場に入って飲み物をねだっちゃうよ。ああ。ウィンドブルーム祭のスターからのお願いを断る人などいないだろう。なんなら、グラスを手に、選ばれた気持ちを語ってくれてもいい。それじゃあ、僕の気持ちはこの歌で送らせてもらうよ。さあ、最高の銀融詩人のショーが始まる。聞いておくれ。おここに構築の祈りを捧げる。
愛の大地よ、流れゆく水よ、精錬の火よ、不欲の風よ。18と世界、そして20のパスを通り、紡がれた魂が生まれ落ちるため、不朽のムクロを神聖なる血肉と化せ。賢者たちよ、我が偉業を刮目せよ。どう？よかったでしょ？アルベド、うまくいったか？ああ、すべて終わったよ。じゃあ、ちびドリはもう人間になったんだな。うん。でも、構築されたばかりの体はまだ不安定だ。しばらくそっとしておいてあげよう。ありがとう。今回は確かに大事を成した。今どんな気分だ？望んでいたことをやり遂げ、目標も達成できたから悪くない気分だよ。彼女が見たらきっといつもと違った表情を見せてくれるだろう。彼女？僕の師匠にして母の黄金レインドットさ。もうだいぶ前だけど、彼女が僕をモンドに向かわせた時、ある大きな課題を与えたんだ。世界の真相を探せというね。僕の推測を確かめるのに少し時間がかかったけど、結果は予想通りだった。自分の生活を見つけることが世界の真相につながるんだ。生活することは大半の人からすると全く難しいことじゃないだろう。でも僕のような存在からすると、それは多くを意味する。自分を知り、世界を知る。自分を理解し、他人を理解する。僕と世界の間には生活がある。本物の人間であるなら、それがなければならない。だから、ホムンクルスが生活を見つけられたとき、それはある程度世界を知ったことに、つまり真相を見つけたということになる。なるほど。だから雪山の魔物たちがお前の代わりになろうとしたり、モンドに攻め込んだりしてきたんだな。ただ生きるだけではなく、生活を理解したときに本物の人間になれる。彼女はこれを伝えたかったんだろう。でも今回の件で新たなヒントを得たよ。人間になるのはただの始まりに過ぎない。人間としてどう決断して、人間の家族とどのような関係を築いていくのか。多くの人からすると、この数日に起きたことはただの恐ろしい不気味な出来事でしかないだろう。だけど僕にとってそれは生きることの一部なんだ。これから僕の兄弟は前のように自由に生きることはできないだろう。彼も僕と同じようにこの世界を歩み、人間という枷と共に生きていく。変わった家庭だな。まあそもそも母が特殊だからね。この世界には様々な家庭がある。小さな店に根を張る人もいれば、農場に根を張る人もいる。僕たちは
多分庭園に根を張っているんだろう。そして今や僕も立派な庭師になった。ああ、師匠は顔を出さなかったけど、アリスさん以外の魔女界の人が知っていたということは、彼女も僕のしたことを黙認してくれたってことだろう。どうやらナベリウスを飲み込んだ後、母はようやく安らぎを得たようだ。もしそうだとしたら、僕は心から嬉しく思うよ。彼女だって生まれた時から狂気じみていたわけじゃないからね。ナベリウスを飲み込んだ？それって何なんだ？生の失生だよ。この間アリスさんが教えてくれたんだ。けど正直僕はそれほど驚きを感じていない。師匠は遅かれ早かれそうしていただろうからね。それにナベリウスは完全に消えたわけではなく、彼女と融合しただけに過ぎない。僕が生の失生について知っているのはこれくらいだ。今回の協力に感謝するよ。苦境の中でも僕と一緒にいてくれたこと、礼を言わせてほしい。当たり前だろ。だって友達なんだから。そう言ってもらえて少し気持ちが楽になったよ。後で神団長に報告するとき、この喜びも共有しておこう。騎士団本部に行くのか？報告頑張れよ。それじゃまたね。今回はすごいことになったな。しかもウィンドブルーム祭の期間中にだなんてびっくりだぞ。あ、そうだ、ウィンドブルーム祭のスターが決まったけど、今年の風の花って何になるんだろうな。パイモンは何だと思う？銀葉野郎、用事は終わったのか？風の花を教えに来てあげたよ。今年はセシリアの花さ。どうかな？遊興者の真心。情緒あふれるこの言葉は、まるでこの季節の風のようだ。旅人、手を出して。君とアルベドが魔女界の試練に無事合格して、魔女たちは大喜びだったよ。アルベドは欲しいものを手に入れたわけだし、君にも報酬をあげないとね。これは魔女からのプレゼントだ。中には無二の秘密が隠されている。今覗いちゃダメだよ。その時が来るまで待つようにね。なんだか不思議な感じだな。魔女らしいっちゃらしいけど。君ほどふさわしい人はいないって送り手が言っていたよ。安心して受け取ってくれ。どういたしまして。僕はただの使い走りだけどね。でも僕も人助けをしたわけだし、ご褒美をもらってもいいと思うな。おお、今回は大活躍だったもんな。じゃあお酒をおごるっていうのはどうだ？本当に？約束だよ。すっぽかさないでね。もちろんだぞ。後で酒場に行こうぜ。やったー！嬉しくて今にも空を飛んじゃいそうだ。やっぱりお祭りって素晴らしいね。賛美される愛は消え、渓谷に残るは災いのみ。かくも過酷な運命を誰が受け入れられよう。救いの勇士はまだ現れないのか。風に漂う香りを捉えるがごとく、心の奥底を見通す者がいずれ訪れる。さすれば不滅の悲嘆は拭われ、しじまの輝きへと歩んでいけるだろう。
る。